何和ずの歌は、古今和歌集の彼女で、お穂ささきの帝を添えた手祭れる歌として、紹介されている、大一氏の作とされる和歌。何和ずに昨夜この花冬ごもり今は、春べと昨夜この花王神天皇の崩御後、都道地、イラツコミこと、大晦祖左在ミコとが互いに好意を譲り合ったため、三年間も空意となっていたが、後に、南波高津宮において、 大晦さざえみが即位して、忍徳天皇となった際、その知性の繁栄を願って読まれた歌とされている。なお、この歌に読まれている花は、桜ではなく梅である。彼女で、浅香さんの歌と並んで、手習い不忍の初めにもしけると言われたように、古来書道の書学としても用いられた。実際に、徳島県の観音寺遺跡から、万葉がなで、 波初三作久しや己の波など記された七世紀のものと見られる収穫木管が出土しているのをはじめ、各地から数多くこの歌を記した木管が出土している。平安時代には、何はずの歌といえば、誰でも知っている歌の代名詞となっていた。競技カルタにおいては競技の開始時に何ずの歌を読むことが通例となっているが、決まり時の今は、との混同を避けるため、 4区は、今、お春べと、に変更されている。大阪市の行政区である、何枠とこの花区は、どちらも1925年4月1日に、何ずの歌から区名簿を引用して誕生した。ありがとうございます。